さあじゃあ行きましょう、喜ばしに。逮捕だ。この辺りは注意深く見てれば分かったから、推理通りって感じだったな。そこは大丈夫。ヤッコちゃん、自由されはそれになったことが心残りだった。心の中はすっきりしない。何なんだろうこれ。一部抜け切ってない感じ。あ、俺がいるんじゃない、我々我々具現化してんの、こんな中。いやいや、具現化してない、この中に入り込んでる。後遺症かな、後遺症。我々後遺症扱いです。あ、ジョゾさん私だったんだ。血行が良くなる。呪い四つ持ちは肩凝りそうな。お疲れ様です、警部さん。今回の件が片付いたら逮捕しろってのは、ヤッコちゃん、それでいいのか。一本通っとるな、筋が。さあ、僕らが好きな波垣くんのターンがやってまいりましたよ。どんなこと、ご託を並べるんでしょうか、彼は。もうご託並べること前提なのね。彼はね、その…あ、ヤッコちゃん、更新されてる。そんなにあれだな。波垣くんはね、まかないのバターご飯の味が忘れられないっていう、この一文でちょっとね。あまり厳しくもなれない。まあね。あ、いた。これかっこいいな。周囲から探そう。で、この周囲で北斎の子いるんでしょ、また。あー、どうだろうね。あ、ユウ。もう引き逃げしたんやろ。でもそれはあのこっくりさんで証言しただけだから。なんか証拠がないんか。法的な拘束力が出んだよ、こいつに自白させねえと。お、切り込んでいったな、ズバッと。な、いや、お前もうその顔アウトやろ。わかりやすくうろたえているぞ。さすが波垣くん。じゃあお願いします。とどめさしちゃってください。あ、目がマジになってる。免許は取ったばかりか。結婚なら我が社見つかってて、所有者割り出すのも時間の問題なんだから。ああ、そうか、結婚が白石さんの結婚が見つかってるから。もっと詳しく教えてもらってもいいかい。お前、呪詛玉一人やってやがったよな。そうだ、確か波垣君の呪詛玉 1% 溜まってたんだ、沖江君の時も。その後、波垣青年が実況した内容によると、白石道夫は御社を引き逃げしたのは彼で間違いないとのことだ。お前、一連女性のせいちょっと一気にスピード出しすぎたのが彼の言い分だった。じゃあ、あやめ嬢が乗せたんだ。慌てて車体を洗い、真っ先に証拠隠滅を図ったが、同乗していた女性に促され怖くなって一応確認に戻ったらしい。
被害者の確認に行ったのは同調の女性だけで、彼は車の中で震えていたのだという。ほう、じゃああやめ嬢がお守り持っている可能性があるな。遺体はちょうど飛び降り地点で見えたから、このまま放っておけば引き逃げだと気づかれないかもとのことだった。雑。うまい具合に飛び降りつつ処理された。彼の心に闇が残った。毎日血まみれで手足の折れた女学生が恨みがましく彼の目の前に現れる夢を見るようになったのだ。うん、はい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 。あの北斎もだいぶやべえやつだな。そしたら、なるほど。あは、最強だよなこの足洗い屋敷。音聞かせりゃいいんだからな。ね、あの女がそそのかしたから。あ、もう白い目で見てるよ。あんたのことが悪くなるかどうかは、ジョーちゃんたちは引っ張りを見てもらおうとして。えぐい。平石道夫が事故当時持っていたお守りに心当たりはねえか。お守り、そいつも聞いてもらえるか。どれもこれもあいつのせい。過失運転致傷を起こした車に同乗してたってだけならそいつに罪はねえんだが、救護義務違反および報告義務違反教唆でアウトなんだわ。現場から遺留品を持ち去ったのは窃盗も含むんで、そいつがどこになるか教えてもらえないから、もう隠す気なんじゃねえだろ。あんな女こそ似るような役が好きにすればいいんだ。うんうんうん、そら、まあそうだね。まあ、あやめだと。もしかして娘じゃねえだろうな。そっち。娘じゃないだろうな。え、嘘でしょ。あ、うす、娘くせえ。だから警察が探してたのか。あ、保護するために。ああ、てっきり貸しり主で捜索されてるんだと思ってたけど、保護するために。見張られてるって。そうか、いつでも保護できるようにするためか。ああ、その線は考えなかった。だって捜索されてるんだったらさ、見つけた瞬間にしょっぴかれてるよね。うん、そうだね。そうしないってことは、なんか近づく怪しいやつをしょっぴこうとしてたんだ。お前ねじまかっつって。あー、娘説は考えなかったな。お、なんかちょっと拳銃構えた。なんかエリオッチが、エリオッチが拳銃構えてるよ。何これは。あ、ねじま確保の操作線を敷いてるんだ。これいきますかー。ねじまか、これ。今だとねじまかじゃない、もう。もしくはまさかの大きい役。時刻不明。え、時刻不明なの、1時台じゃないのか。う、あ、このテロップ大きい役なのかも。紫やから。あー、頭が痛い。あ、誰か殺したい。許さない、飛白ってなってるけど。あ、おきえくん、これなんだ。いや違う、飛白を許さない。本庄七不思議の呪いじゃないよ。飛白ってなんだ。頭打ったのひどくズキズキと痛む。しかも定まらない、ぼやや見るのは天井か。冷たい床の感触、仰向けに倒れてるらしい。入れない。あ、拘束されてる。私はどうしてる。そもそも私は誰だ。
思い出せ。俺は誰だ。よみがえりシリーズ殺したやつ、よしみ許さないってなってたぞ。よしみ？え、なんで？いや、よしみを許さないかどうかわかんないけど、なんか名前が出てきたか今思い出したね。え、今の男の名前？よしみ。マジかよ。初めて出てくんのかな。あ、出てきた。いいのかこれ。合ってるよな。正解。ピンポン。おお。ちゃんと覚えてるもの。ここで違うの入れたらどうなってたんだろうな。思い出す。やっぱわからないゲームオーバーみたいな。ミオちゃんとか入れたら出てね。黒鈴ミオ。この人でもなんか面倒見のいい人だったんでしょ。そう。非行少年とか少女の面倒見てたっていう。なんでこのシーンが思い出されるんだ。あ、ひょっとして彼女か。美容師、あのヤンキーみたいな美容師。美容師さんのさ、誰だっけ、名前。あ、長澤さん。行方が分からなくてる。あ、はい。何者なんだ私は。じゃあ美容師。あ、拘束されてはいないみたいだ。拉致されて監禁されてるって感じだなこれ。そうこう。このチャプターは中断するコマンドで中断した場合、次に途中からを選べばほぼ同じ状態が続きを再開できます。もし行き詰まった場合どんどん中断して他のルートを進めてみてよいでしょう。持ち物。あれだわ。あの川沿いにあったあの工場じゃない。確かに。最近使われてないって。ない、うん、自分の顔見てみて。ああダメだ。ああ映らない。あ、どうにかして汚れ落とせないだろうか。シール貼ってあるんじゃない。あ、キャビネット。開くんだ。あ、何もない。容器、段ボール、シールなさげだね。え、ダクトから空気が流れる音が聞こえる。シールだな。この容器で溶かせるんじゃないか。溶かせるとかベトベト。洗剤。お、洗っちゃおう。うん。段ボール。明かりもないのか。配電盤。物置椅子。5人くらいか。この椅子に座らされていて気を失って床に倒れ込んだ。左のロッカー。敵が出てくるかもしれん。懐かしいな。あーボーン出てきたもん。ボーンってびっくりしたな、あれな。もう16年前ですよ。あ、あ、このモップで洗剤付きモップ。右を調べよ。右、古い紙切れが貼ってある。化学工場における委員会、機体、関係、漏洩時や設備保全及び何々の徹底を。やっぱりこれ工場だね。ぽいね。あ、ここで気づけるね、工場だっていうのは。西か？お、ペンがあるわ。今必要なの戻しておこう。
上の冷やし役。除光液の話が出てくるんじゃん、ここで。そうかも。マジエリオくんの知識が。そう。てか、俺らが知ってるからな、除光液。そうね。このペン書けない、なんとかして書くためには、みたいな。なんか出てきそうだよね。重要そうなワード、色付きだからな。うん。アルキベンゼン、塩化ベンザルコニウム、スルホン酸、水酸化ナトリウム。水酸化ナトリウムしかわかんないよ、ご翔さん。今、スルホン酸聞き覚えあるって思った。あ、そうなの。なんかいろいろありそう。これは除光液だ。ナメドリ。あ、ナメドリじゃん。あ、さあ。何ナメドリ。ライトつければな、見れるのか。ライトつければな。とりあえず自分の顔見よう。ゴシゴシ。鏡をモップで綺麗にする日が来るとは。覚えておいて家にも買おう。あ、やっぱりそうだ。美容師さんだ。ここで出てくるんか、長澤さん。まさか。思い出した。ストーリーチャートに登場する人物だったとは。何かが足らない。自分の名前が出てこない。思い出す。うん。出てこい、私の名前。ああ。漢字なんだっけ？今日。今日は、それだね。あ、待って。あ、こっちの沢だっけ？いや、こっちの沢だっけ？眉ってどの眉だっけな？え、名前覚えてない。覚えてないな。これじゃない？そんな人、まあ、ありそう、ありそう。漢字の間違いを許されるんじゃない？長沢、長沢眉。きたー！来たよ、ピント。どうぞ。おい、俺合ってんじゃん。あ、ほんとだ。全部合ってる、全部合ってる。パーフェクト。さすがの。よく差はそこだって分かったね。なんか、謎の美女。簡単な差はだと、ちょっとイメージ、記憶と違うなって感じだからさ。うん。過去に見た光景なら、うん、あ、じゃあ時系列がもうちょっと分かんないの。そうね、今は必要ね、考えよう。ああ、配電盤。配電盤？あれ？配電盤をなんとか使わないの？なんかスイッチ的なのもないしね。モップしかねえ。チーム。キャビネットは調べたしな。あ、そうなんか、ここだけちょっと違うよね、これ。これ、鍵かかった。ああ、南京錠。この鍵だけは新しいものに見える。誰かが使っている。なぜここに。鍵のヒントがあるのかな。生かした状態で入れられたんだ。このダクトの中通って出てくるのか。ちょっとゲームが変わりそうだけど。いや、しも変わんないよな、多分。中断かな、これ。ここらで。お。明かりが見えないとナメドリもわからんぞ。モップで壊せないのかね、これ。あーって。
これじゃあ南京錠の意味がないんですよ、小翔さん。なんとか電気を通さないとダメだ。電気のスイッチがどっかにあるんじゃないか。スイッチでも壁際とかにないよね。ね。照明。照明はついている。蛍光灯にホコリが付着して汚れてる。モップ。そんな物理的なやつ。あ、ライトついてたんだ。お、なにこれ。うわー、なんかこれ。呪詛ってるー。呪詛玉っぽいな。とりあえずナメドリです。ナメドリかも。よしよしよし。なんでだよ。ナメドリだと認識できないの。記憶がないから。ははそんなもん。そんなもん。なるほどね。そう、なめどにたどり着くまで結構やきもきさせるじゃねえかよ。あ、雑誌。うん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 。あとはゴミ箱探す。あ、送りちょうちんじゃないこれ。あ、じゃあこれあの橋から見てたやつかな。 あのふよふよしてたやつ。そうだ、鬼火が漂ってて。まあ他に手がかりもねえし、これ調べるか。なぜこんなものに落ち、こんなものがここに落ちてるんだ。あ、記憶が流れ込んでくるぞ。おお、懐かしいこの感じ。さあ殺せ、のね殺せが久々に来ますよ。殺せが悪意ある呪いの主を自らの呪いで滅せよ。相手が走り主であれば対象の呪いの死に方が…え、これかなり強くない。かなり強い。ということは、おきえくんを、おきえくんが置いてけぼりの貸し主である可能性が残ったな、これ。なるほどね。うん。え、強っ、これ。その代わり、この、これは貸し主以外は殺せないのか。そうだね。はぁ。なめどり、思い出した、なめどり。思い出した、思い出した、思い出した。まだ思い出してないかも。ちぎま誘拐事件まとめ。これは見たよな。うん。送り提灯。これは貸し入主限定の呪いなんだ。でも強いわ。虫の息で倒れそう男の姿、その表情は後悔に濡れていた。脳裏に浮かぶは杉氏彼方の情景、若い夫婦とその娘、すべて失ってしまった。世話になった恩をあだで返してしまった。無念に虫もある、今ったんで取り返しもつかむ。ついで浮かぶはあの陰陽師の女、思えばすべて奴の仕業だった。いや、それもこれも己の未熟さが招いた。にからてた際、満州を見抜かれ、愚かにも禁忌をひもどき、多くの不幸を招いた。禁忌をひもどき、蘇りの秘術？秘術かな。やはり触れてはならぬものだったのだ。万感こもごも至る中、男の命の灯しを消えようとしていた。せめ最後されたかった、もはやそれもかなわぬ。地獄行きは覚悟の前、願わくは来世に臨む作戦だろうか。たとえこの身を失うと罪の償いを。償い、ここでも出てきたね、陰陽師の女。これあれだよな、あの足洗い屋敷のやつだよな。うん、うん、やっぱ繋がってんのかな。繋がってますよ、やっぱり。これだ。でもここ生きてまた強い呪いが出てきたな。あの死に損ない今の際にこのような汚れだぞ。それが送り提灯の汚れだったんじゃないか。なるほどね、うん、
さあこの人はこれで呪詛るのか。そうだね、死に損ないだから送り提灯の人にやっぱやられたか。あ、なんだろうこれ。これでも呪詛玉をもう手放してたら別に効かないのかね。元の持ち主だったら無条件で効くのか。ミニフが腫れ上がっている。だからやっぱこれ足洗い屋敷の力で殺されたんだ。使われて怖っ。ああいや、俺らちょっと子供が俺の存在に気づいてちょっと来ちゃったちょっともう少し一区切りついたら今日の実況を終わりにしよう。はいはいはい。今廊下の 外で奥さんに抱えられて泣いてる。ん？これは捕まった時の記憶か。気持ち悪い。うぷぅ。 A 会長、予約確認しました。あー、百石軒の工場か。やっぱりこれ弓岡自白剤、あ、自白剤飲まされたのか。撃たれてなんか喋っちゃった。だら、撃ったか。この副作用かなんかでぐったりしてたのか。おお、行くぞ。おお、弓岡、お前マジ悪いことに手染めてんな。あんた弓岡知り合いか。命別状ありません。記憶や思考には影響が残る可能性はありますが。だからさっき記憶少し混濁してたのか。もうしばらく休んでいてください。あー、クロロホルム嗅がされたか。雑。弓岡さんね、やっぱあんまいいやつではなかったね。会長のためならみたいな感じだよね。うん、弓岡の顔に集中して、集中しろ。隠し場所は知らないそうです。お守りだ。あ、予定外でしたらどうにか。予定外でしたらやった。やはりこいつ貸し主か。うおー、意識が。そんな弓岡気づけ、後ろで首振ってるぞあいつ。そしてまた注視する。よし。